よ。ムーヤマチャンネルのムーヤマです。おはようございます。今日は南阿蘇焼鎌本さんに来ております。陶芸体験をさせていただきたいと思います。こんな可愛いのができるんでしょうか。楽しみたいと思います。わあ、たくさん素敵なコップとかお皿があります。こんなのが私できちゃうのだろうか。南阿蘇焼鎌本さんですね。今から行っていきたいと思います。これバッチリね、感染症対策もしっかりして挑みたいと思います。では南阿蘇焼鎌本さんの松山さんです。こんにちは。こんにちは。今日はよろしくお願いします。はい、こんにちは。楽しみですね。今日は頑張りますので優しく頑張ろう。お手柔らかにお願いします。では早速よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、いきます。何が作りたいですか。どんなのが簡単なやつは。簡単なものはないんだね。ないんですね。どうしよう。簡単なものっていうと、はい、やっぱりちっちゃいものが一応基本になる。湯飲みとか、はいはい、お茶碗、小皿とか、はい、やっぱり大きくなってくると難しくなってくる。花瓶はどうですか。花瓶はすごく難しい。あ、じゃあやめよう。それとか人気があるのが今はサラダボウルとか。あ、女子とかね、すごくサラダボウルとか人気。大きいですか。大きい。だけど、むやむちゃんが頑張ってくれたら作れる。はい、頑張ります。頑張っちゃう。頑張る。はい、じゃあサラダボウルで。はい。すごい。これは、はい、今やってるのは陶芸用語で土殺しっていう作業ね。土を締め殺す。基本中の基本です。綺麗ですね。これをやっとかないと窯の中で大爆発を起こしちゃう、ね。空気とかね入ってるから、はい、自由自在。はい、じゃあここからね、はい、上山ちゃんにやってもらいます。ドキドキ。はい、両手たっぷりお水、はい、この粘土を溶けと思ってもらって、はい、だいたい指を動かすとこ、触るとこは7時ぐらいのとこ、はいはい、7時か8時ね、はい、まず左手7時8時のとこに置いて、はい、で右手も8時のとこ、中指と中指でちょうど挟む感じで、ゆっくり上げていく。おー、ゆっくり優しく上げていく。優しく合ってますか。うん、合ってる合ってる。まっすぐまっすぐまっすぐ繰り返し、脇を締めて、ね、脇を締めて、うん、上がってますか。少しずつ少しずつ。え、上がってる。難しいもんね。難しい、うん。今までやったことありますか。一回だけしたことがある気がします。あ、本当。ろくろじゃなくて。ろくろじゃなくて、難しい。左手、右手挟んで、はい、軽くね、固定して、はい、で、できたらね、うん、あの手首もたらいに置いてた方がより安定する。いくよ。で、止め。おお、すごい。はい、いいよ。少しずつ少しずつ少しずつ、そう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 。おお、くにゃってなりそう。うん、いいねいいねいいね。おお、いいセンス。むずい。大変これ、すごい。外に広げてここに。はい、はい、で徐々に徐々に少しずつ少しずつ。松山さん、うん、もう長いんですか。陶芸はね、僕の父が長陽の立野で、はい、この陶芸を始めて約50年ぐらい。おお、ね、すごい。こっちに、移って5年ぐらいかな。あ、うん、5、6年、うん。南阿蘇に何時を南阿蘇に来た理由、はい、なんでだろうね、もう自然かな。特に僕は、まあ、父がやってたからっていうのがあって、はいはい、あんまり考えたことないよね。あ、本当ですか。なんか自然の流れで南阿蘇に行くって感じ、いいですね。でも景色もいいし。そうだね、景色っていうのがすごく大切だね、うん、毎日山を見ながら、なんか自分の作りたいのを作って過ごしていければね、いいかなと思って、作ってます。幸せ。こういった土に触れてもらって、ものづくりの難しさをね、感じてもらって、器に少しでも関心を持ってもらえればな。
できました。うん、いいね。いいですか？大丈夫ですか？いいセンスだよ。松山さんのおかげ。完成完成。完成。うん、イエーイ。おお、見よこの曲線美。おお。はい、取れました。できたー。無事に切り離しまして、一個のサラダボウルになった。次が、はい、むうやまちゃんが作った、はい、サラダボウルに出来上がりの色をですね、今から決めていただきます。選べるんですね。はい、5種類からね。5種類、うん、5色、うんうん、5色から色を選んでいただくようになります。じゃあ簡単に説明します。これはね、ガラスの透明のコーティングをして、うん、焼く。そうすると、今むうやまちゃんが作った粘土にガラスのコーティングをするとこの色になる。あ、じゃあそのまま？そう、そのまま、土そのままの色、うん、で、2番目、はい、白。これは原料は何かというと、はい、阿蘇の草原にたくさん、うん、茂るススキです。野焼きの前に取ってきて、で、その燃やした灰から作ったものが、ね、こういった色になります。好きです。ナンバー2、ナンバー2。じゃあ次は、はい、水色っぽい色。これナンバー3。ナンバー3。はい、これは南阿蘇村のお米のわらが原料になってます。本来なら、ね、お米のわらってのはもっともっと白くなります。ね、むうやまちゃんが作った、土の中には、私が火山灰をたくさん入れてますので、それによって水色っぽく反応します。やばい。はい。選べない。で、ナンバー4。はい、ね、ちょっとね、渋いですけど、これは皆さん知ってるかな、阿蘇黄土、リモライト、リモライト、ね、それから作ったもので、はい、絵の具とか、はい、クレヨンの黄土色の原料、黄土色の原料はこの阿蘇黄土からほとんど作られてます。阿蘇にね、これ工場があるの。なんという阿蘇尽くしだ。最後黒、火山灰です。火山灰を使うとね、黒くなっちゃうんですね。どうしよう。わー、悩む。決まりました。私はドゥルルルルルルン、これ、わら、お米のわらに決めました。綺麗な色。これにね、お皿、おサラダじゃなくてお皿にサラダとフルーツとか入れて、ちょっと鮮やかにこちらでお願いしたいと思います。これがこれからどうなっていくんですか？今、ね、むうやまちゃんが作ってくれた、器、うん、これを2日ぐらいかな、2日ぐらい乾かした後に、はい、後ろ、はい、後ろを少し削ります。ここですね、ここを削ります。で、その後に今度は1週間ぐらいかな、1週間ぐらい自然乾燥する。きれいに自然乾燥が終わったら、釜の中に入れておよそ800度素焼き、ね、これが素焼き状態。すごい、うん、これが800度で焼いたものですね。800度で焼いた後に藁の、釉薬をかけます。ガラスのコーティングですね、それから釜の中にもう一度入れて1260度、すっごい熱い中で焼きます、そうすると皆さんが毎日使ってるような器が完成します。お客様の、手元に届くまでには早くても1ヶ月半。やっぱり自然とね、乾かさないといけないので、ここが大事ですよね。じゃあ楽しみに1ヶ月半を待って、で、郵送していただければ。そうです。私は来ますね、はい、すぐそこなん で連絡します。はい、やったじゃあ楽しみに待ってください。はい、楽しみしてます。ありがとうございました。はい、ということで南阿蘇焼き鎌本さんで今日はサラダボウルを作らせていただきました。はい、出来上がりました。大変だったけど、やっぱりこうやって手伝っていただけるので、もう結構綺麗にうまくできたんじゃないかなと。いいセンスだよ、いい曲線美だね楽しみです、出来上がりが。南阿蘇焼き鎌本さんの SNS はこの概要欄に貼っておきますので、ぜひ皆さんチェックしてください。はい、よろしくお願いします。そして阿蘇ものづくりネットワークっていうこの冊子が、南阿蘇の阿蘇坊の里さん道の駅でこう置いてあるんですよ、観光案内所に。南阿蘇焼き鎌本さんも載っております。スタンプも押せるので、
ここ貯めていくとマイスターになれるそうです。でここいろんなところ載ってるので皆さんぜひぜひ南阿蘇来た時は巡っていきましょう。そしてご報告してください。どっちが早くマイスターになれるか。今日はありがとうございました。はい、ありがとうございます。はい、また遊びに来ます。はい、じゃん、おー、すごい可愛い。しかもはい、ということでこの間作ったサラダボールが出来上がったというご連絡をいただきましたので早速取りにやってまいりました。ということで出来上がりましたか。はい、出来上がりました。じゃじゃん、じゃじゃん、ありがとうございます。開封は、あ、ちゃんとパンフレットですね。ちゃんと綺麗に梱包してくださってます。私こんなに大きいの作りましたっけ。はなんか誕生日みたい。お、まだ詰まってさあ、出てきました。出てきた、かわいい、かわいい。皆さん見て、すごい、こんなに綺麗に色が入ってます。かわいい、この垂れてるのもかわいい。カーブのフォルムがいいよね、すごくね。良いです、フォルムが。そして私今発見しちゃいました。じゃん、山ちゃん嬉しい、かわいい。いや、松山さんありがとうございました。いや、こちらこそありがとうございます。楽しかった。皆さんぜひぜひ南阿蘇来た時は、大人の楽しみはもう陶芸ですね。虫が虫とも仲良く。皆さんは何色にしますか。ぜひ遊びに来てください。またねー。